いい風ですね。飛行船に乗るのは久しぶりです。前に団の遠征で利用したくらいで。俺もこういう機会でもなきゃなかなか使わねえな。国内の出張くらいなら基本ピックアップでこと足りるし余裕で大陸縦断してコートに来るだけあるわな。こんな時じゃなきゃ思いっきり満喫してやりてえところなんだが。アーロンさん、ま、こういう状況だからこそって考え方もあるだろ。お嬢さんも心配するなって送り出してくれたんだろ。ああ、わかってる。ヘイユエもコータもしばらく騒がしいだろうけど、なんとか収めてみせるから、あなたはあなたのすべきことをやりなさい、アーロン。あいつが踏ん張ってるんだ。俺が囚われてるわけにはいかねえ。奴のことはいろいろ落ち着いたら改めてだ。そうか、分かってんならいい。あ、ここにいたんだ。大丈夫？アーロンさん珍しく気を使ってんじゃねえ。お前やチビなんかは年相応にはしゃいでりゃいいんだよ。子供扱いしないでください。いつもの調子なら安心かな。ま、こうして無事に合流できた以上、やるべきことをやるだけでしょう。せっかくの機会だし、合間に息抜きくらいはいいと思うけどね。まずは到着次第状況の確認が必要ですね。予定ではアニエス様たちも。ご搭乗のお客様にお知らせします。当便は間もなく目的地に到着いたします。着陸時にはどうぞ客席にて。あれが僕たちが招待された共和国南海のプライベートリゾート、ネメス島か。
ところですね。見渡す限りの真っ青な海にウミネコの鳴き声こうして佇んでいるだけでも心が洗われるような気がいたしますねマジでただの休日ならどんなに良かったって感じだが。うん、本当にさすがは名だたるプライベートリゾートかな。お前ら荷物は下ろしたか。ええ。ってなんだ、乗せてきてたのね。ラングポートに置きっぱなしもなんだと思ってな。飛行船に車を乗せられるのも共和国ならではって感じだよね。最近は他の国でも増えてるらしいけど。あれ、あの飛行船は。あれは確か皇王家専用ハルワタート号だったか。エルザイムの飛行船がどうしてこんなところに。こちらに着陸するようです。もしかすると。おーい、ヤッホー。バンさん、フェリちゃん、皆さんも。オニルスさん、おーい、おーい。直接会うのは初めてだけど、あの子たちが。ああ、代行を頼んだ二人だ。やれやれ、まさかあんなのに相乗りしてきやがるとはな。アニエスさん、ようやく会えましたねお久しぶりです、フェリちゃん。ずいぶん長い間離れてたような。また会えて本当に嬉しいです。アーロンさん、リゼットさん、カトル君に、ジュディスさんも通信だの例の定常だので何度か顔を合わせちゃいたがなそれでもこうして再び集まれたのは喜ばしいことかと。考えてみればもう3月半ばか。想像以上に長引いちゃったけどこれでやっと裏解決や勢ぞろいですね。で、当然のように私も入れられちゃってるわけね。ま、今さらだろ。あくまで助っ人だった先生はともかく、首都ではいろいろあったみたいだな。はい、バンさんたちの方も無事に再会できて本当に良かったです。そうだ、フェリちゃんたちはスウィン君たちとは初めてですよね。先日の通信で初顔合わせは済ませたが、一応挨拶はしておくか。スウィンだ、こっちはナーディア。改めてよろしくね、裏解決屋の先輩たち。はい、こちらこそ。裏解決屋代行、本当にお疲れ様でしたリーシャ方面からも噂くらいは聞いてるわ。おお、リーちゃん、まさかトップ女優と知り合いだったとはね。サインください。転売したりしないから、絶対しないから。いや、逆に怪しいだろう。しかしまさか専用飛行船でわざわざ送ってくださるとはね。後で高い運賃を請求されなきゃいいんですが。なに、私と君の仲だろう。このくらいは貸し借りなしと行こう。バン君が気になると言うなら、いずれ別の形で返してくれるのはやぶさかじゃないがね。たく、相変わらずですね。もう兄様ったら、せっかくのご友人との再会ですのに。昨年は随分とお世話になったようですし、皇后家の者としての誠意を示しませんとジータにはかなわないな。お初にお目にかかります、皇女殿下。
少し前に大公たちが世話になったそうで。バンアークライド様、こちらも兄様からかねがね伺っておりました。昨年のサルバットやバーゼル、いいえ、それ以外にも数多くの事件で大活躍されていたとか。高額のためにも、よろしければ時間のある時にぜひお話を聞かせていただきたいです。え、いや、そんな大層な話はないんですがね。実は急な話だったのもあって、ちょうどいい飛行船が取れなくてな。そんな時、皇女様から声がかかって乗せてもらえることになったんだ。あっちの協力者さんたちも含めて目的は同じだろうからって。え、それって。ああ、俺たちの網にも情報がかかってな。エレイン、フドームか。レンさんにマリエルさんも。ひと月ぶりね、バン。皇太子殿下、二ほどきの方は終わりましたぜ。助かるよ、さすがはジンさんだ。はあ、さすがは高級リゾート地、こういうところ初めて来ました。こんな時じゃなければのんびりしたかったところだけど。ご宿泊のお客様方ですね。ようこそお越しくださいました。ビラまでお送りいたしますので、どうぞこちらへ。ミラのラウンジ、いろいろと注文もできるみたいだな。一流ホテルだけあって、サービスも充実してるみたいですね。
ここにいたら会えるんじゃないかって思ってたよ。みんなをびっくりさせようと思って大成功だったみたいだね。こっちはこっちで思わぬ再会をしちゃってたんだけど。いつぞやの裏解決屋だったか。君たちまで旅行に来ていたとはな。言っておくが、くれぐれもこの島で騒ぎを起こすんじゃないぞ。ようやく取れたせっかくの長期休暇、台無しにされては困るからな。え？長期休暇だったんですか？でもこの前の取締役会で。余計なことを言うんじゃない！知らなかったな。水着で日光浴っていうのはこうも気持ちいいものなんだね。そうやろ。高く澄んだ空に紺碧の海、ロケーションも最高やしね。ただこの季節とはいえ日焼け対策が大変なんよ。十三工房に頼んで日焼け止めでも作ってもらえばよかったわ。空気がうまいね。同感ではあるけど、昔から妙に渋い感性よね。
解決屋の皆さんも。サポートいたします。あら、千客万来ですね。お粗末様です。
子は力になれたかしら。報酬が振り込まれたわ。お疲れ。守備はどうだったかな。本体との連絡滞りなく、おばば様よりことづても預かってきております。ふっ、張り合いのなさそうな島だ。マジでこんなところに家がんのか。あん人のことやし、フェイクっちゅうのもありうるかもな。お兄ちゃん、教会の連中もこんなすぐに再会するとはな。やはり来ていたか。そちらも例の情報を追ってきたようですね。最終的には GM と危機管理 AI による判断だが、他の者たちも同じだろう。まさかここまでのメンツが集まってるとは思わなかったがな。ええ、この間争ったばかりの副兵長殿と席が隣り合ったことも含めて。現時点で争う気はない。時と場合によるだろうが。それはこっちのセリフだっつの。ああ、この人たちが噂の。それぞれ理由は違ってそうだけど、遺産と島のオーナー絡みなのは共通していそうだな。よくも顔を出せたって人たちもいるみたいだけど。げえ、クソ解決屋ども、一体どうなってるのよ。コートはあのあとすぐに落ち着いたようですね。今少し混乱が続くかと思いましたが、これもルー家の方々の尽力の賜物でしょう。さあ、てめえ食ってかかるな、青二歳。すでに終わったことをこの地で蒸し返すなど時間の無駄だろう。やめておけ、今は無駄だ。どうやらそうそうたる面々が集まってきたみたいですね。ええ、それもおそらくはオーナーの意図通りに。ったく、お前たちの上司は一体何を考えてやがる。俺が知るかよ。だがてめえらが来てるんなら情報は確かみてえだな。なんや大げさなことになってきたけど、ようやくケリがつけられそうやね。どんな形でかはともかくね、楽しいバカンスになりそうだ。向こうの島まで競争です。望むところだ。
こんな状況だってのに朝っぱらから元気だね。まあ少しは気分転換になってるみてえだな。あなたもすっかり保護者ね。ああ、お前の部屋はそこだったのかよ。塔が違うのに隣同士ってのも変な感じだが。本当ね。おはよう。ああ、おはようさんだ。まさかお前とリゾート地で朝の挨拶を交わす日が来るとはな。いつかミシュラムにだったかしら。そんな状況じゃないっていうのは分かっているつもりなんだけどね。俺もだ。結局そっちも昨日は収穫はなかったみたいだな。不気味なくらいにね。このまま何もないのが一番だけれど、きっとそうはいかないでしょう。招待主を考えればな。そろそろ何か仕掛けてくる。そんな匂いもしてやがる。そう、私はあくまでギルドの遊撃士として動くことになる。だけど他の勢力よりは協力できる部分は多いはず。頼りにしているわ、バン。ああ、こっちこそいざって時は頼むぜ。あれはメッセルダムに現れた。あの格好、まさか。待ち上がれ。いない。 あそこです。一瞬であんなところに。影の異能ってやつか。やがって。あの子って。とにかく追いかけるぞ。逃がすかよ。それにしてもわざわざ姿を現すなんて。もろもろ気にはなるが、ともかく今は追うぞ。あいつの気配、まさかな。昨日は封鎖されていたはずだ。この先に行きやがったのか。シャードサーチで追跡します。フィオ、ゼロスの痕跡を。了解。やあやあ、よく見失わずついてきたじゃん。ま、ついてこれるように逃げてたんだから当然なんだけどさ。朝から走り回ってご苦労様。ま、それをさせたのは私たちだけど。んだどこら。って、お前ら同じような雰囲気と服装。似ているとは思ってたが、兄弟、いや、おそらくは双子か。スーちゃん、あの二人って。ああ、もしかすると
ま、僕たちのことは今は置いときな。あんたらが用があるのはこっちのおっさんだろうしな。いやー、どいつもこいつも働き者で感心感心。おじさんも見習わなくっちゃな。ったく、朝っぱらからパシってくれやがって。ま、これも仕込みの一つってんなら仕方ないけどな。じゃ、予定通り私たちは行くから、あとはどうぞご勝手に。もちろんだ。いつも通り好き勝手をさせてもらうぜ。あの野郎は。とっくに分かってたが、やっぱりあんただったか。結社ミクラウヘビの使徒第四中、エルロイ・ハーウッド。よう、裏解決屋諸君。さすがにバレバレだったみたいだな。南の島でのバカンス、楽しんでくれてるみたいで何よりだ。会うのは去年の異変以来になるのか。いや、時間が経つのは早いもんだぜ。この人が庭園が立ち上がるきっかけを作った人間か。あ、お二人にとっては。ふんふん、噂には聞いてるぜ。あの県の管理人を倒した二人なんだってな。一応礼は言っておかなくちゃな。おかげで去年の庭園潰しも手間が4分の1減ったわけだし。礼を言われる筋合いはない。別にあなたを楽しませたつもりもないしね。あんたからの招待でさえなけりゃバカンスも心底満喫できたんだが、あの双子まさかそっちの手先だったとはな。じゃあメッセルダムやラングポートでの活動は。この猛毒親父が裏から手を回してたってことになるわけか。いや、おじさん別に何もしてないぜ。ゼクトアームズの暴走だの、ヘイユエの内乱だのには一切手を出してねえしな。ふざけてんじゃないわよ。あのイクスって子であれだけ引っかき回しておいて。ラングポートでもヘイユへの企みを陰ながらサポートしていた様子。首都で気配はありませんでしたが、さすがに無関係じゃ済まされないと思います。答えろ。どうしてあんな招待状で俺たちを呼びつけた。まさかてめえのリゾート地のモニターを頼みたいってわけじゃねえよな。おいおい、もう本題かよ。もっとおしゃべりを楽しもうぜ。まあお前らの探し物を考えると焦っちまうのも致し方なしか。あなたが抑えているんですね、アルマータの遺産第8のゲネシスの外郭を。切り込むね。逆にこっちが来てんだが、お前らはどこまで知っている。何、どこまでって。オクトゲネシス、シー・エプスタインが残したオーブメントの原型。数十年以上前の代物でありながら、今の技術をはるかに超えたオーバーテクノロジー。あれは一体何のための装置だ。動力技術を確立するための実験に使われた原型動力機。それがどうしたっていうのさ。それで終わるもんじゃねえってことはお前らも知ってるんだろう。去年アルマータはあれを使って常識を超える事件を引き起こしていた。指揮科にタイ君の復活、薬物を介した精神操作、シングラリティの再現、デスゲームのルール監視、極めつけは首都での反魔化、
だと思っていた。まさかそれ以上が今になって起きているなんてな。それはこの人、さっきから要領を得ないな。何が言いたい？しらばくれるなって。なあ、教えてくれよアークライド。死んだことがあるっていうのは一体どういう気分なんだ？ここにいやがったか、バン。やれやれ、時間切れだな。エレイン、セリド殿下たちも。あなたたちが慌てて出かけたのがビラから見えてね。あの封鎖も解けてて何事かと思えば、まさか破壊にたどり着いてるとはな。いえ、たどり着くというか、ふざけた道案内をされたってのが正しいわね。そのあたりは気になるが。ええ、まずは拘束が最優先かと。抜け駆けはいただけませんね。サオ！いや、それだけじゃねえ。やっと見つけたぜ、破壊。副兵長殿と同時なのは尺ですが。優先すべきは下方狩り、しがらみは脇に置いていただこう。目標捉えましたな。かくれんぼも終わりかな。作戦 G4 開始。これより対象を拘束する。はっ。お兄ちゃんたち、イカルガに聖杯騎士、隠密僧兵の方々も。出遅れてんじゃないの、この役立たずども。邪魔だ、どけや。はっ、まさしく崖っぷち、絶体絶命の状況みてえだな。達人たちが揃いも揃って爽快やね。結社のお二人。ああ、だが、いや、俺もまさかこんな状況に陥っちまうとは。助けてくれよレティ、バルタ。とぼけてんじゃねえぞ、ハウッドの旦那。結社を裏切ってしもた旦さんにつくのはさすがにちょいと難しいやろね。え、今なんて。やっぱりそういうことだったか。やれやれ、双子を下がらせたのは失敗だったな。こういうほころびの積み重ねが完全犯罪を遠ざけちまう。犯罪の天才ともあろうものが焼きが回ったってもんだ。いや、歳かね。無駄口はそこまでにしとけよ。時間稼ぎのつもりかよ。バンたちへの招待状に各勢力を呼び寄せるあからさまな情報誘導、あなたが何かを企んでいることは明白だわ。そいつが動き始める前に何としても拘束させてもらうぞ。クロスベルや帝国の事件の裏での動きも改めて問いただしたかったところだしな。ん？ああ、企みならとっくに始まってるぜ。親切心で言っておいてやるが、それ以上は近づかない方がいい。何を言っているんですか？苦し紛れのザレ言。いや、まさか。揃いも揃って何ビビってるわけ？だったら遺産は私らがいただくわ。ほら、粋なグズども。はっ、拘束を開始する。待て。はあ？何これ。これは毒か。
ああ、だから言ったのによ。ものの数秒もありゃ島全体が包まれる。逃げ場はねえから諦めな。民間人、待て。で、うかつ。これが違和感の正体か。やりやがったな、旦那。ほんまいけずな人やわ。バン、サン、ナーディア、スーちゃん。くそ。いよいよ幕開けだ。楽しむとしようじゃねえかなあ。影の異能ってやつか。なめやがって。あの子って。あれ、なんで？そっちから来るとはな。破壊のハウト、話がある。他の連中が集まってくる前に付き合ってもらおうか。へえ、だったらいい場所がある。案内するぜ。あれ、ついてこれと思ったらなんで先についちゃってんだよ。お疲れ、イクス。まあ無駄足だったみたいだけど。